がから立つか。ジルヘの背中で。おい、バッチかわいい。俺が一番無理って俺が一番無理って。これこれこれ。これやん。帽子もそれやん。完全にこれだもん。終わった？もう51分で終わったかな。形噛みますねこれ。終わったね。だから意外と最後なんか合ってなかった。いや、今度これ時間ずれてさ。始まるの遅かったからできなかった。